はい、どうも、くるりと申します。レムレスブルーの午前2時、実況パート31、始めていきたいと思います。前回は、子供がね、車に轢かれそうになっているところを、まあおそらくナオ兄が助けに行って、で、車にぶつかっちゃったんじゃないかな、っていうところまで見ていたと思うので、今回はね、その話の続きからやっていきたいと思います。はい。うん。目を開こうにも、うまく開くことができなくて。体が高くて、それがちょっとだけ気持ちいい。だけど、あれ。なんだか、ちょっと寒くなってきた。おかしいな。暖かいけど寒いんだ。もしかして僕は、死ぬのか。ここで死んでしまうのか。死んでしまえば、しんのすけと同じ世界に行けるのか。暖かい気持ちのまま、しんのすけに会えるのか。そっか、そうなんだ。それなら。うん。いいわけないだろう。そっか、ちょっと嬉しいよね。他のエンドのナオニーとか、ちょっと前までのナオニーだったら普通に、まあもう諦めてね、しんのすけくんに喜んで会いに行く道を選びそうだけど、やっぱさ、この前、しんのすけくんに会って話したのが良かったのかな。ナオニーすごい変わってきてますよね。ちょっと良かったよね、これは。痛い。とてつもなく痛い。体中が燃えるような、味わったことのない痛みだ。今にもこの痛みから解放されたい。そんな僕のために、逃げ道を作るように、緩やかな暖かさが僕を襲う。だけど、死ぬかよ。死んでたまるかよ。僕は、しんのすけの分まで、生きなきゃいけないんだよ。そうか、でもやっぱしんのすけくんのためなんだね。コンクリートに爪を立て、必死に立ち上がろうとする。痛みがめまいとなって警告するも、気づかないふりをした。死ぬもんか。そうか、でもさ、ちょっと心配だよね。無理して。たら逆に、もし頭とか打ってたらね、動かしちゃいけないだろうし。僕は、絶対に、生きて。この感じだと、ナオニーはなんとか生きてるってことですよね。よかったよね、なんかさ、さっきの感じだと若干、死んじゃってる可能性もあったけど、そうか。まあ、そうだよね。既視感を覚える。病院の真っ白な天井を見上げるのは、これで2回目だ。あたりを見回すと、事務所の社長さんや、お世話になった先生が、僕を心配そうに覗き込んでいた。その中の一人を見て、
僕は目を見開く。お母さん。ナオ兄のお母さん来てくれたんか。なんかさ、あれだよね、確か。実家に帰ってるか、親戚の家に行ってるかって言ってたよね。あんまちゃんと覚えてないんだけど。お母さん、何も見えていなかったわ。そうか、気づけたんだね。でもこれはやっぱり、しんのすけくんに言ってほしかったよね。まあ多分ね、ここにきっとしんのすけくんいるとは思うけど。お母さん。いつきくん、今まで君はどこに行ってたんだ。心配したんだぞ。社長、でも、僕に事務所に顔を出す資格なんて。まったく、困った子供だな。ここまで持ってくるの、大変だったんだぞ。いつきインフィニティを心配する、ファンたちからの手紙だ。今日は段ボール一箱分しか持ってこられなかったが、事務所にはまだまだたくさんある。大勢の人たちが君の帰りを待っているんだ。まあそうだよね。ナオ兄は結構自信がないからあんまり気づけてなかったのかもしんないけど、絶対いっぱい待ってる人はいたよね。いつきくん、君は、正真正銘のアイドルなんだよ。それから数ヶ月経って、リハビリを繰り返しながらも、僕の体は順調に回復していった。僕が助けたあの子は無事らしく、虫眼鏡を持って、何度もお見舞いに訪ねてくれた。その間も取材に、新曲の打ち合わせにと、大変な毎日を過ごす日々。あれから、葵は忽然と姿を消してしまった。何度探しても、見つかることはなくて、最後にお別れを言えなかったことだけが心残りだった。葵だけではなく、他の霊は見えなくなったけど。そうか、やっぱりさ、これも、しんのすけくんと同じで、ナオ兄が成長したから、葵くんとか幽霊のことも、見えなくなったってことなんじゃないかな。きっとそれが、大人になるということなのだ。明日は、久しぶりにステージに立つ日だ。僕は、自らの手を握りしめる。見えなくても、彼らが僕のことを見守ってくれていることは分かっているから。まあ、ちゃんと見てるだろうね。しんのすけくんとかは特に。そういえばでも、さくら先輩とかは、どうしてんだろうね。さくら先輩のことは見えるのかな。もう、一人でも歩けるよ。ねえ、それじゃあさ、ナオ兄は？ん？僕の夢は、探偵になることだけど、ナオ兄の夢は何？それは、秘密。なんで？教えてくれたっていいじゃん。恥ずかしいもん。僕にはたくさん言わせておいて。ほら、白状して。はいはい。仕方ないな。わかったよ。
ね、僕の夢は。もう素晴らしい笑顔ですよね。やっぱこの双子本当にいいですよね。おお、エンドか、スーパースター。そうか、あれか、夢がスーパースターってことか。なんか今まで桜先輩のね、トゥルーエンドとかいっぱいいいエンドあったけど、意外と今回のエンドが個人的には一番好きかもしれない。本当に双子っていいですよね。なんかナオニーとさ、特にしんのすけくんのバランスがね、絶妙ですよね。まあナオニーはちょっとね、かわいそうだったけど、しんのすけくんもやっぱ途中でいなくなっちゃうっていうか、まあ見えなくなっちゃうし、まあでもね、成長できたしね、結構前向きでいいエンドですよね。で、これでいつきくんのエンドが全部回収できてると思うし、できていたので、これで残るやつが、ひなたくんとあおいくんのエンド5つで、多分レムレスブルーは終わるのかな、と思うんですけども、これで多分さくら先輩といつきくんのエンド一つでもいいから回収したら、新しい話を見ることができるみたいなことをね、結構前にさくら先輩のヒントで言っていたと思うので、多分新しいチャプターが解放されてると思うんですよね。ちょっとどこまで見たのか若干覚えてないんですけども、チャプター10かな ?9 が多分さくら先輩の話っぽいので、多分10からがまだ見ていないんですよね、きっと。なので、どうしようかな。実感的にはまだ全然余裕があるんですけど、キリがいいから区切ろうかな。まあでもちょっと見よっか。気になるので、ちょっとだけ見て終わりにしたいと思います。はい、ということでチャプター10見ていこうと思います。終わったよ。この茜くん、すごい久しぶりに見たよね。ちょっとショタっぽい茜くん。なんか最初の方に結構葵くんのことガンガンに攻めてたイメージがあるんだけど、あれ以来全然出てきてなかったよね。彼らの話は十分に見届けた。残るは君だけだ、葵、茜。わかった。これでも同一人物なんだよね。なんか精神世界とかなのかな、やっぱり。役者は出揃った。ここまで来たのだから、どうか最後まで見届けて。それじゃあ僕らの物語を始めようか。僕たちの死んでから始まる物語を。さあ最後の幕を開いて、終わってしまった僕を始めよう。
午前2時の青い幽霊、レムレスブルーの午前2時を。うん、なんかすごい最終回っぽいよね。うん、ちょっと今続けちゃうとなんかキリが悪くなりそうなので、一旦ここで区切りたいと思います。はい、レムレスブルーの午前2時実況パート31終わりにしたいと思います。ご清聴ありがとうございました。